そうこのカプセルホテル、今後さまざまな和文化イベントを実施予定なんです。初めての座禅体験で心と体をリフレッシュさせているとはい、毒が出てきましたよ、毒が。今のが毒なんですか？今の毒でいいんですか？はい、最後に胸索で肩を打ってもらいます。思ったより痛い。今後もイノシシラのロケ頑張ります私は。